ますか。いきなり難所じゃないですかこれ。よっ、はあはあ休憩。危険なんで、日本酒とは一旦お別れして、ちょっと一人で行ってきます。よいしょ。これはいいでしょう。うん。ああ、すごい平坦。うん。のかしてやれば全然寝れますからね。うんうんうん。うわ、水きれい。で、前回これもみじだったんだよな。惜しい。
これはね筋トレですよ。崖登ってきたそうね、それで。コットが邪魔かも。コットね、確かに。粉膜はそんないらない。本当に直火でやる人多分絶対いない。本当にうまい。じゃあ後でセブン行かないといけないからさ、セブンに行くんですうちのマミーのご飯を用意するにとりあえず節制だけさせてって。なるよね。一個で燃やすのになるよ。一個？あ、煙や。いつも発信していただいてありがとうございます。横になって言ってますけど。ちょっとありがたみを感じないですね。いつもありがとうございます。むしろ俺を使わせてもらってありがとうございます。逆に毎週発信してます。ここ最高じゃないですか。あ、多分焼けましたよ。え、いいんすか？あ、もちろん。そのために今3つ焼いたんで。ありがとうございます。酒用しなくていいですか？すげえな。酒しかす。一人用コーヒー沸かすの、カップラーメン入れるのちょうどいいっすね。音がいい音。いや、音で飲めるわ、それ。うまっ。うまい。忘れちゃったな。絶対いいじゃん。羨ましい。熱い。もっとなんか味噌感がさっきめちゃくちゃうめえ。うまいじゃん。めっちゃ飲みましたね。大丈夫。いっぱいやった。いっぱいあります。お、なんか野生動物来たんじゃん。おかえりなさい。戻りまして、あ、来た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 。戻りまして、うまこれ。戻りまして。すいません、いつもありがとうございます。バイ。
はい撮ってるよ。あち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 最後はうまいっしょ。味をつけないしいたけうまいね。うまいでしょうまいんだよ。何これ。味が濃い。うんうまいんだよ。うまっ。調味料俺しいたけの旨味だけで。は何これ。うまっ。船岡商店。これセブンセブンセブン。楽しめるところっていっぱいあると思う。高規格で電源あってで変な話別にいいんですよ。その人たちがいいなと思うキャンプ場に行くのが一番いいと思うけど、なんだろう子供たちがそれで満足するかどうかっていうのは二の次として、やっぱりそういう何にもないところでやらせるのが多分一番楽しいと思う。遊びはなんか一般じゃないですか。でそういう野営好きな人とかが家族を持って子供を連れてくるのにこういう場所いいんじゃないかな。そういうコンセプトで一応今やってて、前のとこもそうだけど、いきなりこういうところはハードル高すぎるし、けどやりたいって言えば連れてくるし。おいおいその先にここがあればいいなっていう。そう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 。それで火やりましょう。いいやりましょうか。火遊びしましょう。火遊びして温まりましょう。遊びましょう。だってもう3時だからね。ああ気持ちいい。